私のことにさ、小さい頃飼っていた小鳥に似ていると思った。華奢なところ、爪が長いところ、目が綺麗なところ、頬がリンゴみたいに赤いところ、髪の毛が長いところ、常に首がやや斜めになっているところ、体温がとても高いところ、写真は一枚もないから記憶の中にしかない、あの小鳥のことを思い出す。君の肌に似て真っ白な体をしていたこと、私の口からしか餌を食べてくれなかったこと、なのにある日ふっとカゴから消え去っていたこと、親の中にある記憶を泳いでいると、君が私と腕の中で息継ぎするように満ちる気がする。私の額のあたりに似ている、やっぱりあの小鳥の瞳に似ている、深呼吸、それだけ言って君はまた腕の中に戻り、そのまま私の左手を取って親指を口に含む、舌と歯を使って器用に甘皮をむく、コツンコツンと飼い鳥が皿から餌をついばむように、ささやかな音が部屋の中に響く。この指は噛みやすくていい、そう言ってカチッと歯を鳴らして爪を噛もうとするので慌てて引っ込める。自分の指を見る、めくれ上がった甘皮、ツヤのない紫色の爪、やや伏しくれた関節、唾液を吸ってわずかに緩んだリンゴ、そんなに噛みやすいのかと聞くと、君は答えずにくるりとひっくり返って仰向けになる。長い髪の毛の毛先が私のくるぶしをくすぐる。左手の人差し指から右手の小指にかけてがゆっくりと時間をかけてついばまれていく。サラサラとしている、口の中はとても温かい、君の口の中で心音を感じ取ろうとして舌に阻害される。そういえばあの小鳥も私の親指を時々強く噛んでいた。苛立った時、寂しい時、ちぎるように強く強く。
してるのに意味なんてあるの？そうだね、ないね。そうでしょ。君はなんだか鳥みたいな人だね。ピヨピヨ。鳥はそんな風に鳴きませんよ。あなた鳥を飼ってたの？昔ね。その鳥どうなったの？ちょっとした隙に逃げちゃったんだ。悲しかった？うん、私の心音を子守歌にすると君は一瞬で眠りに落ちてしまう。ぐったりと重くなって私の体温と等価になる。ひなが2羽いたら、身を寄せ合ったらこうなるのだろうかと思う。もしかしたら私も小鳥なのかもしれない。飼われているのは、ピヨピヨと鳴き続けているのは、唇から体温と餌を欲しがっているのは。